今年になって23日が過ぎましたけど、皆さんどんな感じに過ごしてますか？そんななんか張り切って気張ってる感じではないけど、ほんの少し数日前くらいからなんかやる気が出ないというか、なんかモチベーションが保てないみたいな日々が続いてて、やっぱりちょっと疲れが出るタイミングなのかなと思って、気持ち的に悲しいというか、もう情けないっていうか、そんな気持ちになることあるじゃないですか。でそういうことになってたわけ。でも昨日の夜に本棚に向かって雑誌をちょっと取ってみて、一冊で開いた瞬間に、なんて言えばいいんだろう、なんか救われたというか、私小学校の中学年高学年くらいから雑誌がすごくとにかく好きで、あんまりこう馴染めなかったりした時期もあったから、あの社会にね、あの学校という社会にね。でそういう時に私はあのすごく洋楽が好きだったり、絵を描いてたりして本を読んだり、なんか自分のそういう世界に逃避するというか、まあ、そこが自分の安らぎでありセーフティーゾーンでありみたいな、その当時のその海外の雑誌とかを隅から隅まで見てみたいな時期は、とっても自分のことが好きになったし、この世界も捨てたもんじゃないというか、雑誌っていうものに出会って、雑誌の編集者になりたいって思って、こういう世界を作りたいずっと思ってて、初めはファッション雑誌とかで、それがやっぱりあのビデチョウとか、あのポパイとかブルータスとか、まあいろんな雑誌を読むにつれて自分で作ってみたいって思ったりして、高校生の時にミゲルマガジンっていう雑誌をね、あのインディペンデントのジンであの制作して、ボリューム3まで今のところ出してて、ここ数年全然あのミゲル動いてないんですけど、何が言いたいかっていうと、もう全然そのなんか5月病とかあるじゃん、そういうノリで1月もなんかあんまり良くないんだって、あの渡辺直美さんが言ってて渡辺直美さんの YouTube ライブめっちゃ好きで見るんだけど、なんかあんま1月良くないみたいな言ってて、あそうなんだと思って、で真に受けて、あもうなんか、あ1月だから仕方ないねって思っていたんですけど、あのそこのそのフェーズから抜け出すきっかけを雑誌がくれたって、あの何の雑誌って言ったら、あのアンプレなんですけれども、アンドプレミアム、あもう隅から隅まで読んでても、もう一回読むとまた全然違うところが見えてきたり、忘れてたりするしね、人だからっていう話でした。みんなも自分の本棚をもう一回見てみてください。今惹かれるものを手に取って開いてみたら、絶対びっくりする発見があるんじゃないかなって思います。じゃん。ミカです。午前中にミニミニ刺繍のダミーを作ります。この和紙さ、こっちはこうザラザラなんだけど、こっちはツルツルなのさ、こっちツルツル、こっちは和紙、これもね、茶色が皮みたいだよね、このこっちはツルツル、こっちはザラザラ、なんかニスが塗ってあるのかな、多分そういうやつだと思いますけど、こいつらをビリーのハリーのここに紙の、いろんな紙がコピー用紙じゃ味気ないから、紙なんだ。あーこれね、あー
そういえば昨日さ夜お届け物を開けるだけのシーンがあったと思うんですけど、もう久々に古着とかもらい物ばっかりだったけど、ネットで服を買いました。小中高とすごいもう自分が好きな服を着て、全然恥ずかしがらず結構派手な服とか着てたんだけど、なんか高校の後半ぐらいからどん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 シンプルになってって、でその時はそれがそうしたかったからよかったんだけど、新たにまたすごい派手なワンピースとか、なんだろう、その時ときめくものを着たいなって思ってる自分がこう浮上してきたっていうのを分かりつつも、ファッションとかおしゃれをする自分がねするっていうことにこっぱずかしい気持ちとか、あとなんか茶化しちゃって自分自身を。なので今年は2024年は茶化さずにおしゃれを楽しむっていうのを目標の中に入れてて、だから結構派手なワンピースとかいっぱい買って、最近今年は楽しくファッションいろいろ挑戦してみたいなと思っています。